前回の戦車から約3ヶ月が過ぎ、また樹脂パーツ発火防止のスーパーハードの施工から約1年が過ぎました。戦車と同時にスーパーハードの施工も行います。でもちょっと待てよ、スーパーハードの代用としてメラミンスポンジ、いわゆる激落ちくんが可能だと聞いたことあるぞ。ですから今回はスーパーハードでなくメラミンスポンジでどうなるのか楽しみです。ところで戦車前の状態を見ると、スーパーハードのおかげで樹脂パーツの発火は約1年前の施工にもかかわらずほとんど発火が見えません。しかし足回り近辺ではじっくり見るとやや白くなり気味のように見えます。洗車が終わったのでこの後メラミンスポンジの出番です。急に思いついたメラミンスポンジ作戦だったので、家にあったダイソーのミニキューブで施工します。普段これは鳥の餌入れ洗い用です。まずマジェスティスの足元から開始したところ、何か変だな。こんなにスポンジって減るもんかな。発火防止のメラミンスポンジが真っ白。ここも真っ白。足元の素材との相性が悪かったのかと思い、フーリーコールもこすったところ、やはり発火。もうこれ以上は無理と判断。真っ白。こうなったらもはやあれしかありません。あれです、あれ。真っ白。真っ白。今回は使う予定が全くなかったスーパーハードを引っ張り出して施工、元の黒黒さに戻り、本当に一安心でした。黒くあるべき箇所は黒黒していないとつくづく思いました。改めてスーパーハードの使用感ですが、メラミンスポンジと違いとてもスムーズにスポンジが動くので楽です。しかも溶剤が簡単に広がるので作業も効率的です。CB400 にも戦車とスーパーハードを施工済み。スーパーハード施工数日後、スーパーハード定着確認中。そんな定着確認をしていたら、スーパーハードを施工していないところを見つけてしまいました。それがここです。部品名はわからないので矢印で示します。真っ白。実は私、フロントフェンダーの裏やリアフェンダーの裏側にも、洗車はもちろんスーパーハードも施工しています。にもかかわらずここだけは完全に忘れていました。約2年間何もしないままだとこんなに発火しているとは。
びっくり、真っ白。今回のことで改めて思いました。白化防止にはスーパーハードだと。スーパーハードだぜ。